多分この道やと思うんやけど、剣道マークの六角形があれば、いけるか、行ったれいや、まだアスファルトだから大丈夫、多分すっげえ道を選択してしまった気がする。おお、バキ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 うねるほんまにこっちで合ってんのかな。まあ多分大丈夫やろ、この道やろ、電柱もあるし。うわー、これ絶対バイクドロドロになるやつやん。対向車来たらやべえな。よかった、六角形あった。217号、この道で合ってる。え、二輪車のみ通行か。行ってみようか。どういう感じになってんだろう。二輪車のみ通行かってどういうこと。道が半分ないってことかな。行けるんかな。え、でもあんなんあるんだ。通行止めで二輪車のみ通行かってあるんだ。初めてだな、そんなんあるんやね。ああ、だから対向車とか全然来てなかったんや。そういうことか。こんなん、ロードバイクで来るのがおかしいんやって。あ、なんかガードレールあると安心するわ。いやー、これはでも怖いな。何かあったらどうしようもないよね。うーわー、すっげえ。もうね、落ち葉と石の区別がつかないから、もう石じゃないことを祈って進むだけ。あ、ここか。確かに二輪車だけやな。うわ、えぐ、怖っ。いや、もうチラ見しかできないわあんなとこ止まってらんね。完全に路肩陥没してたね。陥没っていうか崩落か。まさかサイクリングの人がおるとは。こんなとこサイクリングで通るか、怖すぎやろ。まあ2人組だから大丈夫か。あー広いっていいな、道がでこのクソデカ落石やめろや